いかがでしたでしょうか。函館は山の国に扇形に広がる町で、左側には北海道の玄関口として書かれた函館港、右側にはイカやマグロの漁場として有名な津軽海峡でございます。津軽海峡を向かに向かい側には青森県下北半島がご覧いただけます。北の良い時には大間の町が本州最北端の大間崎、遠く知里崎、プライバン島まで一望できます。正面に連なる山々は横津岳をはじめとする横津連山、その左手には標高1131メートルの活火山、駒ヶ岳がございます。その麓には、大沼、小沼、十沢沼と3つの湖があり、国定公園に指定されております。函館の山麓周辺には、歴史的な建造物が数多く残されており、振り分け赤レンガ倉庫群が当時の姿をそのままに、レストラン、土産物店、ビアホールなどへと生まれ変わり、多くの観光客で賑わっております。また宗派の異なる教会や寺院が軒を連ね、そこから美しい街並みはよく映画やテレビのロケ地として使用されるなど、人気の観光スポットとなっておりますので、異国情緒豊かな街並みをゆっくりと散策してみてはいかがでしょうか。本日は函館山ロープウェイをご利用いただき誠にありがとうございました。皆様のまたのお越しをお待ちいたしております。進行方向を向かいまして左側になります。停車の際多少揺れますので、ご足元にご注意くださいませ。本日はご乗車いただき誠にありがとうございました。またのご使用お待ちしております。